港か。四代目。分かってる。すまない。港、九尾ごと飛んだのか。あっちか。大丈夫かい。港、ここまでは何とかできたけど、俺のチャクラはもう。あいつは必ず止める。俺には守らなければならないものがある。大切なものがある。守るべきものがある限り、俺は最後まで諦めない。待って。私はまだやれる。私、このまま九尾を引きずり込んで死ぬわ。そうすればこの先九尾の復活時期を伸ばすことができる。今残り少ないチャクラであなたたちを助けるにはそれしかない。今までいろいろありがとう。クシナ、君が俺を四代目火影にしてくれた。君の男にしてくれた。そしてこの子の親にしてくれた。それなのに。港、そんな顔しないで。私は嬉しいの。あなたに愛されてる。それに今日はこの子の誕生日なんだから。何より私が生きてて家族3人で暮らしてる未来を想像したら幸せだってこと以外想像できないんだもん。ただ心残りがあるとすれば、大きくなったナルトを見てみたかったな。クシナ、君がキュービと一緒に心中する必要はないよ。君の残り少ないチャクラはそのナルトとの再会のために使うんだ。君の残りのチャクラを全てナルトへ封印する。八卦封印に組み込んでね。そしてキュービは俺が道連れにする。人中力でない俺ができる封印術は式封じ。でもあの術は実写が。それともう一つ、俺に封印するキュービは半分だけ。
これだけの力は物理的に封印しきれない。そして戦略的にもできない。君を道連れにしたキュービの封印は復活まで人中力が不在となって比重バランスが崩れてダメだ。式封神なら俺と一緒にキュービを半分だけ永久に封印できる。だからキュービのもう半分は世界の変革と災い。その時の救世主が予言の子ですか。そしてそれが俺かもしれないと。ナルトに封印する。八卦封印でね。君の言いたいこともわかる。でもジライア先生の言っていた世界の変革のこと、そしてそれに伴って起こる災いのこと、今日確信したことが2つある。君を襲った念の男、奴は必ず災いをもたらす。そしてそれを止めるのはこの子だ。人中力として未来を切り開いてくれる。なぜかそう確信したんだ。湊、でもこの子を信じよう。なんたって俺たちの息子なんだから。私たちの息子だからこそ、そんな重荷をナルトには背負わせたくない。それになんで式封神なんか。あなたにはナルトのそばにいて成長を見守っていてほしかったのに、なんで。比重バランスのため、国のため、里のため、ナルトが犠牲になることないじゃない。私なんかのためにあなたが犠牲になることないじゃない。国を捨てること、里を捨てること、それは子供を捨てるのと同じだよ。国が崩壊した君ならそのことがよくわかるだろう。国を持たない人たちがどれほど過酷な人生を強いられるか。それに俺たち家族は忍びだ。それと俺が生きていたところで君には勝てない。母である君がほんの少しの間であってもナルトへ伝えられるものには俺なんかが太刀打ちできない。それは母親の役目だよ。これは君のためだけじゃない、ナルトのためにやるんだ。息子のためなら死んだっていい。それは父親でもできる役目だ。これはまさかわしを封印。体がしびれる。ここまで重いチャクラだとは。
めほかげ。よし、あとは八卦封印だ。九尾をナルトへ封印する。儀式用の台座、わしをまた封印する気か。しかもあんなガキに。クシラ、ここだ。貴様ら。これは父親でもできる役目だって言ったのに。じゃあ母親ならなおさらでしょ。分かったわ。夫婦喧嘩で私が負けたのは初めてね。それだけあなたが本気だってこと。ありがとうクシナ。封印にクシナと俺のチャクラを。よし、これでいい。クシナ、八卦封印をやるよ。当分は会えない。今ナルトに言いたいことを言っておこう。ナルト、好き嫌いしないでいっぱい食べて大きくなりなさい。お風呂には毎日入って温まること、それと夜更かししないでいっぱい寝ること、それからお友達を作りなさい。いっぱいじゃなくていいから。本当に信頼できるお友達を数人でいいの。それとお母さんは苦手だったけど勉強や忍術をしっかりやりなさい。ただし得意不得意が誰しもあるものだから、あまりうまくいかなくても落ち込まないでいいからね。アカデミーでは先生や先輩のことを敬いなさい。ああ、それと大切なこと、忍びの参勤について、特にお金の貸し借りには気をつけること、任務金はちゃんと貯金すること、それとお酒は20歳になってから。飲みすぎては体に触るからほどほどにすること、それと参勤で問題なのが女。母さんは女だからよくはわからないけど、とにかくこの世は男と女しかいないから、女の人に興味を持つことになっちゃうけど、変な女に引っかからないようにね。母さんのような女を
見つけなさい。それと参勤といえばもう一つ、ジライア先生には気をつけなさいってばね。ナルト、これから辛いこと、苦しいことたくさんある。自分をちゃんと持って、そして夢を持って、そして夢を叶えようとする自信を持って、もっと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 本当にいろんなことを一緒に教えてあげたい。もっと一緒にいたい。愛してるよ。みなと、ごめん、私ばっかり。うんうん、いいんだ。ナルト、父さんの言葉は口うるさい母さんと同じかな。八卦封印。ごめんね、あなたをキュービの器にしてしまった。私たちの重荷を背負わせてしまった。あなたと一緒に生きてあげられなかった。愛情を注いであげられなかった。謝らねえでくれよ。俺は人中力だから、昔は辛い時もあったけど、父ちゃんも母ちゃんも別に恨んだことなんてねえよ。そりゃあ親の愛情ってのは正直よく分かんなかった。父ちゃんも母ちゃんもずっといなかったからよ。なんとなくしか。でも今は分かる。自分の命を俺のためにくれた父ちゃんと母ちゃん。俺の器にもキュービより先に愛情が入ってるって分かったから。だから俺も幸せだ。父ちゃんと母ちゃんの子でよかった。みなと、聞いてる？私たちの思い、ちゃんとこの子に届いてたよ。ナルト、私を母にしてくれてありがとう。みなとを父にしてくれてありがとう。私たちのもとに生まれてきてくれて本当にありがとう。母ちゃん、これからはラーメンばっかじゃなくて野菜もちゃんと食うってばよ。風呂は好きだから安心してくれ。温泉にもよく行ってる。それにいつもいっぱい寝てるしよ。つうか寝すぎぐらいだってばよ。友達に関しちゃいい奴らがいっぱいできたんだ。母ちゃんにも合わせてやりたかったな。ただ一人だけうまくいかねえ奴がいいんだけどよ。勉強のことはまあ母ちゃんの予想通りだ。もちろん落ち込んではねえってばよ。アカデミー自体は先生や先輩といろいろあったけど、今ではみんな尊敬してる。忍びの参勤はジライア先生に教えてもらった。確かに母ちゃんの言う通りの人だったけど、俺の忍びとしての生き方も教えてくれた。偉大な忍びだってばよ。俺は
木の葉の忍者渦巻きナルトだ。夢は火影の名を受け継ぐこと。そんで先代のどの火影をも超えてやること。そんで父ちゃんよりかっけえ男になる。そんで母ちゃんより強え忍びになる。うわ何があった？うまくいったの？とにかくいろいろあって。いいよ。そうか、そういうことか。了解。お前の顔今了解。一体何があったの？それは次の機会に説明するってよ。Alright？ え？父ちゃん母ちゃん、俺を産んでくれてありがとう。Was zum Henker war das denn für eine lange Szene, Freunde? Und sie war einfach nur, ja, atemberaubend. Also ich denke mal, ihr habt sie gesehen, Naruto hatte da zwischenzeitlich auch mal Tränen in den Augen. Und mir ging es da auch nicht anders. Und ich denke mal, auch als Mann darf man da sagen, es ist normal und man darf es auch nicht schämen, wenn man da mal halt Tränen in den Augen hatte. Das war einfach nur eine geile und epische und einfach herzzerreißende Szene. Was mich vor allem gewundert hat, ist, dass sogar Blut dabei war. Ich meine, hallo, Videospiel von heute? Blut dabei? Siehst du auch eher selten. Dann nicht mal irgendwie FSK sage ich schon. USK 12 hat es, glaube ich, das Spiel. Also von dem her, ja, wundert mich dann schon ein bisschen. Normalerweise bei Blutgeschichten ist das normalerweise doch eher so USK 16 oder sogar 18. Sensor? Na klar, das ist so eine geile Szene. Jetzt kommen wir zum Oberarsch persönlich. Was soll denn der Scheiß? ああ、お前にはまだ説明していなかったな。もうじき、そうだな、あと数日以内にこの世は戦乱に巻き込まれる。第4次任海大戦、美獣をかけた戦いだ。だが安心しろ、キュービを殺したりはしない。とはいえ、お前は目を移植したばかりだ。今しばらくここで静養しておけ。ようやくここまで来た。もはや俺の計画は成就寸前。もうすぐだ。第5章 Kapitel 5. Ränke hinter den Kulissen.